松尾町は九十九里平野のほぼ中央に位置していた千葉県三部郡の町。2006年3月27日、近隣の三部町、成東町、蓮沼村と合併して市政施行し三部市となったため消滅した。三部郡の北部中央、千葉市から 30km 圏、成田国際空港から 13km ほどの距離に位置する。 町の中央を JR 総武本線と国道126号線が東西に横断。これに沿って中心市街地が存在する。南部地域は中赤平の北部は標高40メートル程度の丘陵が起伏し森林地帯を形成する。明治2年、武佐・山部領軍で5万国余りを治める芝山藩によって大帝、田越、猿を 八田四河村の入会地に松尾城と城下町の建設が開始される。芝山藩はもともと、東東海国に領地を持つ掛川藩であったが、明治政府によって、和佐国に移されたので、藩の行政中心地の整備が必要であった。明治3年11月に藩町と地藩自体、及び城下町が一応は完成し、藩名も松尾藩に改められた。松尾の名は、 大田助義の、かつての居城である、掛川城の別名に由来する。松尾藩は、明治4年7月の廃藩地県により、松尾県となったが、同年11月には、松尾県は、木更津県に合併されて消滅した。高速道路国道県道高等学校中学校、小学校、ありがとうございます。